子どもたちの健やかな成長を願い、かつお節の生産量日本一の枕崎市で、鯉のぼりならぬかつおのぼりが挙げられました。枕崎市役所に挙げられたのは、鯉のぼりならぬかつおのぼりです。今日は枕崎小学校に入学したばかりの1年生58人が、11匹のかつおのぼりを大空に泳がせました。かつお節の生産量が日本一の枕崎市。毎年この時期に子どもたちの健やかな成長と水産業の発展を願って、かつおのぼりをあげています。楽しそうに泳いで、楽しかった。気持ちよそう。かつおのぼりは来月6日まで枕崎市役所で楽しむことができます。